が内側に崩れることがどんな悪いことがあるのかをまず話していきたいなと思います。まずですね、構造的に膝に負担がかかります。まず膝っていうのは基本的には曲げ伸ばし、一方向性のね、前後だけの曲げ伸ばしだけです。この動きだけの基本的にはね、はずなので、それがこっち側に崩れるだけでも、関節技を食らうんですね。内側の靭帯やるときもそうなんですけど、こうぐにゃって崩れるとこっち側の靭帯がピッと引っ張られちゃって、痛くなるわけです。で、習慣的にこうグッグッてやっていくと、この内側の靭帯が伸びてしまって関節の安定性がなくなっちゃうんですね。これはもうできるだけ早めにまっすぐ踏めるようにしてあげた方が後々の怪我の予防にもなるよということなんですね。で、さらにです、効率性ですね。まっすぐ例えばジャンプ、グッてジャンプするときにまっすぐ踏みたいですよね。まっすぐ踏むから床から、反力をもらって、上に上がるわけです。まっすぐだけど、これがこうなったらこうなったら大体結構こういう人いますね。つま先外で膝こっち、これが膝崩れるってことですけど、そうするとですね、床からの力はこう膝からですね、外に向いてきます。体には伝わらない。まっすぐだったら床から来たものが体に伝わって上に上がることができます。それができないってことですね。効率が悪くなるってことは、同じように飛ぼうと思ったらよりパワー出さなきゃいけないし、よりパワー出したらさっきのこの崩れるパワーも強くなるので、膝に負担がかかるよということなんですよね。本当に膝っていう構造に負担がかけるし、効率も悪いし、だから悪いことだらけですよね。痛めてしまう原因は作るし、なおかつパフォーマンス上がらないということです。バレーのジャンプだとか、このサッカーのキックの軸足で踏んで踏ん張ってるところの能力だとか安定感がなくなるわけなんでやりづらくなると、技術がうまくいかなくなると、高く飛べないし、ちゃんと蹴れないしってことが起こるんです。こう崩れちゃう、これは良くないってことですね。なので、そういうのは絶対やめましょうというところです。これが考え方ですね。じゃあどういうふうに改善していくのかっていうことを次回考えていきたいと思います。それでは今日はここまでです。では。